Sanje sang majebing hanla jenu tunduk ki kapsu tene khordang chunmodang longche tiso mangbo ginangla juk khorgi korne juk yenayang tene chewa da gawa nawa lasok ba zigdu ta tene ngebi netsul khordang chunmodang tene jukti dang set dang udan dinde mayimba chi hakone ngebi netsu ngoma yang ta chita ba chindu chi hakko du gone tene 포장난이 치료를 페바레스. それはブッダ、釈迦牟尼が、ブッダになるその前の時には王子だったわけですけれども、王子の時には、その宮殿でそのお付きの人たちとたくさんの財宝やその建物に囲まれて生活していたわけですけれども、それらが、実際それらがそれらの本当の状況というか状態というかをつまり真実を理解したことに基づいてそれらを放棄して、そこから離れて出ていったことになります。でね、내출 응어복 내출 때 하고 tum나 되게 펜터 가려야 됐으나 둥할 매바 차로 그랬어. 둥할 취업 탐지긴 취업인 가래이는 내주도 하거나 근데 되게 펜도 가래요서나 둥에 매가 차그랬어. で真実ですね、対象、そのこの体、目に見えるそのいろいろな対象だとか自分の体だとかそういうもののその真実が何かということをもし理解した場合に何の得があるかというと、それは苦悩とか苦しみだとかというものが実際になくなっていきます。それが仏教の、利益というか得るものというと思います。ペルナ남카 긴자 닝제부 진자 레인보 닝제부 지통나양 데라 따지체나 지라 닝제부도 템바마도 따틸라 디수 꼬야 꼬네 나랑기 때는 감나로 죽여다 딘제기 때문에 드니르 제기 말했어. 드니르 먼저 그 제기 말을 빼나 남카 긴자지 통나 딘제 닝제부도 산 디수 꼬 주탑야 주 강반나야 다보자벽이 쫄로 제기 말해봐. 강하랬으나 내술 낭술 때 닝제보 연나양 내술 때 닌데 지타바신도 매바티 내술 때 학교에 좀 센치 쫄로 제기 말했어. 例えば虹いかにすごくとても綺麗だったとしても、その虹を捕まえて自分の大切な箱の中にしまっておこうとかというようなその、動機だとかそういう、こだわりみたいのは生まれない。それはどうしてそういうこだわりだとか生まれないのかっていうと、その虹というものはどういうふうにして成り立っているかということをしっかり理解していることが理由で、それに基づいてそういう新たな動機が生まれなくなってます。제성 록도 년보 스드건 록도 생인데 가리임 바꿔 그랬어 당보. なのでまず先入観の解毒剤ということを理解するには、その先入観というものが実際どういうものかというのを詳しく理解することが大事です。 록도 생인데 낭술 때 내술에 삼대한테 록도레스. 낭술은 하고 그러면. そんで、その先入観というもののその一番の鍵というか、要点は何かというと、パッと見えている姿と実際の状況がパッと見の状況が実際のその真実の姿だというふうに思い込んでいることがその先入観の一つの確信となることです。나랑수 두준 캡상 세겐자당 땀 년자 롱제 조모 세겐데 조고 대서 영조 탐제 낭술라 가리 임바테 내술이 삼네 짐바슈기와레스. でその富だとか友達だとか、そういう財産だとかっていうものが
その見えたその思った通りのそれがそのままそれこそがそのその財産だとか友達の真実だと思い込んでいるところが先入観です。で、ティッペンマシシュクチェンボヨレンがそら。その捉え方っていうその先入観は実際私たちはすごい強力です。でね、ティレンズンバヤンシュクチェンボヨレ。で先入観がある上にさらにそれに基づいてさらにそのこだわりというような心のさやもさらに力強く働くようになります。ペルナ、ミチギ、チェランギタディニンジブシダドゥスラムナ、テバテンディチェランギコナ、シダガビレス。例えば、あなたの髪はとても綺麗ですねともし言われたとしたらとても嬉しい気分になるでしょう。yang michi ki cherang la khala chugya ge marboti martha chedu lamna lamsang koran tene sembana ga ge mares marta chedu sen maro yoro chugya de shindu marbo too red if somebody says it's too red okay で例えばその口紅誰かがあなたの口紅ちょっと赤すぎるんじゃないとかって言われたらばすごい悲しいというかがっかりするでしょう。Tene ken sabo yore. Pena ngarang tu number zogre number zo. Zebu zog. Zebu zodi kana. Te ngarangi dongbati ngarangi tagi warta. Ngarangi dongbati melong la ngarangi tane. で私たちが自分たちの身なりを整えてきれいにするときは自分自身も自分の身なりを鏡で確認します。Tene ngarangi samno nandela. Tangarang number zebo yin samne zoyaji gyore. それで自分はすごい綺麗だなと満足感を覚えることがよくあります。Tene ngarang su samno nandela mitsogi ya ngarang number zebo dinde tongere samne rangi rangla ngesheji yore. と同時にきっとみんなも自分のことを綺麗だと思うはずだとそういうふうに思うんじゃないかと。Tene mi jenda chogi yang churang zebo dus labgira ba. 가르세나 코 말람나 때 녀로 땡기려 봐. 때거 그런데 아치라치다 제부도 람비르. それで周りの人たちもあなたって本当に綺麗だねって実際に言ってくれることになります。というのは言わないとちょっと問題が大事です。된제 짱짱. 쟤는 나랑 좀 미세나 된제 짱짱. 된제 짱짱. そういう関係そういう理解を持ったままそのまま実際人生は最後までいくことになります。저랑 엘리베이터를 엘리베이터 찍는 전화 저랑 하고 그래. 엘리베이터는 미주 람상 주용 그래 봐. 근데 람상 부디스 람상 코로나 찍 엘리베이터 찍 메롱나지 연합들이 코로나 딱제 땅네. 근데 타이드도 찍찍 써야 돼. そうですね。例えばそのエレベーターに乗った時にはもう私たちは男の子だったらすぐネクタイを鏡で確認したりとかっていうことが分かるようにすごくそういう習慣となっていることはすごい強力に自分の心を支配しています。でね、だってペチグレペチ。これがただげペチグレ。ただでペチュンチュンレ。で今のは例えとしては例えの一つです。でなし。낭술 때 내술이 삼백이 록도 숙천부 망보려 하래. 他にもこのように見た感じの状況が本当の真実の状況だと思い込むというケースは他の例としてもたくさんあります。でねペルナngarangi lakpala rangi lakpala ne tagjawa lokto nyungtala sum nyungtala minimum で例えば他の例を挙げますと自分の手をこう見た時には、その先入観というのは最低限3つ生まれます。가상 디링하족이 락바당 단다기 락바니 찍바레 삼비 록도 찍이요레. 一つ目の先入観は昨日の自分の腕と今日の自分の腕は同じだと思うそれが思い込みそれがまず一つ目の先入観です。찍바 말에. 本当実際のところは一緒じゃないです。제벌로사르. 미타피 정신이 듣고 망보 제벌로사르. 実際にはこの
昨日の手というのはもうすでに消え去っているので一緒じゃ今日の腕と昨日の腕は一緒じゃないです。でちばいなてね言語ざにちゃぎまるわ言語ざんしモイスチュライザーせんずにょまにょよまるぜぼじできるわこれでもし昨日の自分の目と今の自分の目が同じだったらばオイルとかシワが出るとかってことはないんですね。同じなのでだからもし同じだったならば、保湿剤だとかいろいろ化粧水を塗ったりする必要はなくなります。カルマレレレレセカンドレレレレなんらてにジュラちゃんとです見たからこのでその1分1分とその1秒1秒ごとに、その自分のこの実際今ここにある腕は、変化して他のものに変わってますと。それが実際無常とかっていう用語で呼んでいるその状況のことです。でねロトチックでnga rang gi lakpa la ta du tene lakpa sing rilpo ki zimba chi gyo reで2つ目の先入観はこの自分の腕を見た時に腕っていうの腕なりその手なりっていうのは一つの塊だと思う。それが2つ目の先入観です。ina yang tinde gi unit chik checking gi unit se go ta rilpo chik checking gi lakpa sing de yo ma re でも実際詳しくちゃんと見てみれば手っていう何か一つのものこの組み上がった何か一つのものは実際にはここには存在していません。バクバにバクバルバにルバザにザタにタそよれでね例えば皮膚は皮膚で骨は骨で、それで血管は血管でと実際そういうものがここにはあります存在してます。 ina yang ngarang sogi lokto ti rilbu kongbu chikla zimbaji shogi yares 実際のところはそうなんですけれども私たちは一つの手がここにあるなとそう思っています。 tene lokto chik ti rangwang chani tengor rangwang で3つ目の先入観は、この腕だから手っていうのがなんていうんですかね独立した何かだと思うそんな先入観があります。 ina yang rangwang zani yo mare 実際にはでも独立はしてないんですね。 lakpa ngarang lakpa dinde ya ma jaya chikla yam chen mangbo chikdang tunne tene zoto yar なぜなら腕をちょっと上げるにしても腕自体では上がらなくていろいろな条件が組み合わさって初めて腕が上に上げられたりというような感じでその独立はしていないわけです。 te indu kono judang chen mangbo chik yenwang re de yores lakpa te そういうわけでその手とや腕というものも、原因や条件やというものさまざまな他の要素に基づいて、成り立っているものです。 ta teso tamje pe chung chung re pe chung chung でこの手に関する例えも、例えの、全体的なものから見ると、この小さな例えです。 tenda te ngarang sogi tujun yakshu ngarang so tujun gi value yarwa ta ngarang so tujun 투중 values na ta jik za chimbure sam ngarang so tujun gi da misena dala kepsang segen da dang tene kosa segen da dang wangtang segen da yong su zokwa te bata nge ta da peja wan ma tende changchang re de そうで今お話しした例のですね、例えばその地位だとか、財力だとか権力だとかというその私たちが頭の中で捉えているそれらの対象は今手の例を挙げて説明したものと実際には同じものです。